こんにちは、アフターグローです。ギターボーカル三竹蘭役の桜井彩音です。ギター青葉もか役三沢幸香です。ベース上原ひまり役加藤恵美里です。ドラム宇田川智恵役日笠陽子です。キーボード羽沢つぐみ役金本久作です。はい、というわけで2024年春開催アフターグロー単独イベントのチケット最速先行抽選申し込みが現在受付中です。楽しみにしてます。やっと決まりましたね、2回目の単独イベント。いつかまたって言ってたのがね、叶いますよ。はい、ということで今日は一人ずつ単独イベントでやりたいことを言っていこうと思います、うん、実現する次第は置いといて、置いといて、そうそうそう、やりたいことね。じゃあ、ね、エミリーさんからちょっと流れていく感じで、いや、前回の時もやったんだけど、うん、ひまり掛け声の恒例のエイエイをまたやりたい。あー、前回ね、はい、会場中のシーンとなったのすごかった、1万人のシーン、あれすごかった、うん、何の、ね、予告もしてないのに、みんな王言ってくれなくてびっくりしてちょっと泣きそうになってましたもんね。そう、でももう一回やったらしっかりやろ、どうなのかな、しっかりってなるのか、どっちかな、どっちかな、気になるなっていうのね、ちょっと、うん、あーやってみたい、うんうん、私はですね、自分もコーヒーが好きだし、もうすぐの家もコーヒー店ってことで、うん、みんなでコーヒーとかお茶を飲みながら過ごしたいなと思ってます。おー、ダオコーヒー店出張版、何のイベント、あ、フッティーじゃないですか、みんなクローで2人いいですね、いいですね、なんかだんだんになってるやつ、お菓子いっぱい入ってるやつでしょ、なんかね、ティーポットでコーヒー飲めない人、あ、お茶でもいい、お茶かお水もご提供、無料でございます、ね、お水美味しいができるわ、ね、デザートお願いします、はい、新作のデザートをご用意したいです、はい、じゃあ私は前回華道は何かやったんですよ、何、うん、かやった何かやった何か知らんけどやった気がしてて、ね、でも前回歌も歌ってて、うん、うん、パパに写真してもらう、パパを呼ぶ、パパを呼ぶ、パパを団長に、本当に家族写真撮った、見かけ家、見かけ家、見かけ家呼ぶ、呼ぶ、あの関係者的に、え、あれだろ、テンションなって、微妙な、おもろいいねって、そう、関係者的にパッと音が当たって、当たるんだ、本日今日って、うん、あのパパが見かけ家が来てるんだよねっていうやつを、おー、聞いちゃった、やります、それを受けてくれるのかな誰がパパえ、私はですね、あのモカはやっぱパンが好きなので、みんなでパン食い競争しましょう、わー、いいですね、楽しそう、やりたい、やりたい、めっちゃ楽しそう、え、ちゃんと白い粉に顔つけたりとか、ちょっと待って、ラメとかも取って、パンも食べて、すっごいいろんなことをやるっていう、いいじゃん、いいですか、いいじゃん、じゃあアコールやるの、あ、そうそう、面白いになっちゃった、そうだね、そう、最後にちょっとそういうこともやってみたいな、なんでもありな、ウキウキ、はい、うん、私は、うん、もう間違いなくトランポリンで、あ、トランポリン、わか、いや、なんでひんちゃん逆に言わなかった、え、何の、あ、なんかね、前のイベントの時に、太鼓じゃなくて、太鼓じゃないの、あの、なんか前のイベントの時になんかクイズ大会みたいなのがあって、うん、ひいちゃんがなんか日笠とやりたいことは何ですかみたいなやつを当てるみたいなのがアンケートあったんですよ、そう、トランポリンでいうのがあって、うん、え、絶対おかしいやついるぞ、おかしいやついるってなって、うん、それがひいちゃんだったんです、じゃあ運命の回答はこちらです、あー、やった、やった、トランポリン、トランポリンじゃないじゃん、イベントで来年のイベントでやりましょう、すごいトランポリンやってる、みんなが歌ってる時に私トランポリンやってる、ね、これがひいちゃんでトランポリンやってる、ね、やりたいこと、おもろ、おもろ、ひいちゃん意味わかんない、あいつ結構やばいんだね、イベントの時アンケート取られたんですよね、あのひかさんと一緒にやりたいことみたいな、それで私もトランポリン一緒飛びたいっていうアンケートを取られて、わからんくてさ
え、ってことはあるかもしれないの。トランポリン、トランポリンタイム、トランポリンタイム、いつ使うんだそれ。エミリーさん一緒にと飛んでいた。私飛ぶトランポリン好きだから。やった、飛ぶいっぱい。確かにトランポリンは絶叫には入らない。大丈夫です。じゃあさちかちゃんとあやねちゃんを説得してただただ飛んでる。ヒカさんとトランポリンをやりたいらしくて、ヒカサさんなら飛んでくれそうで、だからイベントでやることになったからね。あ、ほんとだ。単独でやるってことになったんだから。なってんの、別になったの、なったの、その場で。あ、その場でね。その日を聞いて、聞いて、あ、そうか、さくらに内緒したの。トランポリンやることになったよ。そしたら私もやりますっていうのを作ってやるから。嘘、作ってやるから。じゃあみんなやんなきゃいけないのでは。もう大人だから本気だと思わないじゃない。ノリだよ。じゃあやろうよ、やろうよ。え、5台ある？ 5 台さ、1番、2番、3番、うん、並べて。全員キャラに準拠した。いいじゃん。それで登場しようよ、最初。どうやって移動式トランポ、どうやって移動するの。やって、やって。皆さんこんにちは。あ、ポップアップ。あー、ポップアップ。もう、それでポップアップ。そうやって言って、恥ずかしい。本当に可能性が 0% に近いですので、まあ、確認してもらいましょう、皆さん。確かに、春には確認できますので、はい、お願いします。というわけで、改めましてね、アフターグロー単独イベント来年春開催予定となっております。そして現在最速先行抽選を受付中です。では、はい、皆さん、お、遊びに来てほしいなと思います。はい、申し込み券は好評発売中のセカンドアルバム「ステイグロー」の初回生産分に封入されているので、ぜひ応募してください。せーの、お待ちしてます。